麗にお手入れしないと売り物にならないからね。まあ基本は不用品だしね。ホコリだらけとか当たり前だね。クリンクリンしないとね。お任せ。お掃除魔法でクリンクリン。リリーの生クリンクリンいただきました。ブーライト。リリアちゃん、夏くんがおかしくなるからそれはここでは禁止ね。はい、鈴原先輩。もう鈴原先輩以外の人の前ではリリーはやりません。あそんな、アグレイト。男子、ちょっと力仕事してくれる？廊下の山の移動お願い。力仕事なら任せてください。夏くん、行こう。スズムンって、ああ見えて力持ちだよね。庭で毎日修行してる成果ですね。もうバシンバシン。かっこいいです。修行って何ですか？袴姿になってね、藁を巻いた木の幹にパンチパンチなんだよ。袴姿とかすっごい見てみたいです。リリアンってスズムン萌えなわけ？いや、そんなわけじゃないです。っていうかさ、スズムン来てから明らかに部活来る回数多くなったよね。前は誘ってもお稽古で忙しい忙しいだったのにさ。だってずいぶん部活作るようになったよね。うん、春宮先輩もわかりやすいですね。まあ確かにスズムって可愛いしクールだし、それでいて頼もしいし、ちょっと気になっちゃう男子だよね。わかります。スズ原先輩ってどこか他の男子と違うんですよね。アスタ君が賑やかだから余計そう感じちゃうかもね。暑苦しいアスタ君がいるからスズムンの涼しさが際立つ。でもさ、いいの？グラファイだっけ？芸能人って恋愛禁止じゃないの？恋愛じゃないです、尊敬とか親愛です。ヒカチーだってスズムンとは親戚関係なんでしょ？いとこ同士は結婚できないんじゃなかったっけ？スズムとはもっと身長が離れてるから結婚も猛満大体じゃなくて、別に私はスズムにそういう感情は。へえ、二人ともそうなんだね。ならよかった。男子とかはあんまり興味がないオイラなんだけどさ、スズムンだけは気になっちゃって。二人が恋愛対象じゃないっていうならオイラが先にお手つきしちゃおっかな。あ、すみません、手が滑って拭いていたツボが。私は足が滑って肘が先輩の溝落ちに。
みんなお疲れ様。いよいよバザー本番も来週となりました。バザーだけでいいのにな。なんで変なのまで引き受けちゃうんだか。社会地域奉仕貢献部だからじゃないでしょうか。でもお泊まり会がちょっぴりワクワクだね。俺の場合はむしろ家からの方が近いんだがな。そうだね。夏くんの場合、家が会場の真ん中も同然だね。シャラップ。地域に貢献、シャチホコブって素晴らしい。顧問は一体誰かしら。私、チヤホヤ。グレイトなほど先生の私利私欲全開だぜ。こういう素直なとこ見習いたいのね。褒めてもらえることを期待しての奉仕だっていけないことじゃないと思うよ。やる偽善ってね。人間、褒められることを期待しなきゃ何事もやる気出ませんしね。布川さんはマスク着用でバザーの準備のお手伝いをお願いね。芸能人だからね、目立つ仕事はできないよね。ステージ以外でマジカルリリーをストーキングする不届き野郎は俺のグレートナックルでぶちのめしてやるぜ。グレートナックルって呼び出しコスト3のカードだっけ。そうだぜ、ササラ。お前は覚えるのが早いな。さすがはグレートな男。自転車を止めようとする人にグレートナックルしちゃダメだからね。早朝の仕事に備えて前夜はお泊まり会を決行して親睦も深めちゃいましょう。何を作る？まあ
和洋どっちで攻めるかですが、和風なら渋く煮物系で、洋風なら手骨ハンバーグとか定番かと。おー、家庭的でポイントがアップアップっぽい。男子は綺麗なのより家庭的なのが好きだそうだからね。お主やるの？一応小学校の時にお料理教室に通ってましたんで。ほんじゃリリアンが料理担当、オイラは配膳担当ってことで一つ。構いませんけど、男子のポイント私が全部独り占めですよ。私的には鈴原先輩にアピールできるチャンスなのでありがたいですよ。却下。オイラにも見せ場のある料理じゃないと部長権限で否決する。好きだよ。出ましたね、女泣かせの人。嫌いなものはある？ないですよ、何でも感謝して食べます。セロリとかピーマンでも平気なわけ？うん。さすがはサラ、好き嫌いがねえとはグレイトな男だぜ。おっと待て、その攻撃に俺の計略カードグレート台風が発動だ。あ、やられた。ハツくんは強いな。ちょっと男子、カードゲームで遊んでないで。何でも好きじゃ参考にならないね。質問の仕方を変えたらいいと思います。ねえ鈴原先輩、お嫁さんにするならどんなタイプの女性が好きですか？俺は、俺の暑さについてこられる熱い女がいいぜ。夏よお兄ちゃんらしいね。でもリリー、暑いのは苦手なの。ノー！アイグレイト！スズモンはその先にあった普通の子でいいよ。どんな人であっても生涯を共に過ごしたいと誓い合えたならきっと素敵だと思うから。普通の子というのは家庭的な庶民的な女の子という解釈でよろしいですか？まあそういうことなのかな。肉じゃがとか焼きじゃけとかそういうのが好きってことかね。なるほど、傾向は分かりました。先輩、ここは一つ勝負としませんか？勝負って？まさか3人でそれぞれおかずを1品ずつ作るとか？そうです、鈴原先輩に誰のおかずが一番美味しかったか決めてもらいます。勝ったら何かあんの？お泊まり会当日、満天の星空の下、先輩と2人きりで屋上デートをお膳立てってのはいかがですか？わー、リリアちゃんってばむっちゃ大胆で私真っ赤真っ赤だ。おいこら、グラハイは恋愛禁止じゃないのか？恋愛じゃないです、親愛です。二人きりだからこそ話せることってあると思うんです。私は芸能人クルスリリアとして体制するにはどうすればいいか、鈴原先輩にご指導をいただきたいので。二人きり
事だと思うな。上等ですね。参考までに美濃部先輩の得意料理は。カップラーメンは時計を見なくてもぴったり3分がわかるのだ。なるほど。勝負当日まで実力は明かさないというわけですね。多分違うと思う。ハルミヤ先輩は勝負します？棄権します？ん？私実はハルミヤ先輩にはちょっと嫉妬しておりまして、ただ親戚関係というだけで鈴原先輩のことをスズムスズムとマスクネームで呼んでいるのが悔しいです。最近は慣れたけど、オイラも最初はこの二人付き合ってんのかなって思ったね。同縁だけど親戚だし、そこは気さくに。裏山けしからんというやつです。なので勝負を棄権するというなら、鈴原先輩のことは今後スズムと呼び捨てにするのを禁止にします。ひこち、勝負しなよ。オイラもするんだからさ。確か花嫁修行中とか前に言ってなかった？もう私素敵なお嫁さんになるために修行中。おや、ならば勝負を逃げる道理はありません。勝負してください、アルミア先輩。鈴原先輩を呼び捨てにできる権利かけてもらいますよ。どんなメニューなんだ？当日のお楽しみにってことかな。そういうことです。おかず3品は私たちが担当します。男子はご飯とお味噌汁が担当だよ。任せろ、その程度だったら朝飯前だぜ。僕もおかずが作りたかったな。すすはら先輩にはおかずの優劣を決めるという重要な仕事がありますので。というわけで女子一同正々堂々頑張るよ。おいらも美濃部県の郷土料理を見せてやる。私も全力でいきますので、恨みっこなしですよ先輩。Thank you.
ょっぴり素敵だもんね。ああいうのがタイプな子がいてもおかしくはないか。いいから跳ねてみろって。本当にお金持ってないです。聞いてねえって。いいから跳ねてみろっつってんだよ。こら、厨房、そういうのカッコ悪いからやめな。いいからポケットの中身全部出せよ。出せっつってんだよ。あれでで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 。何しやがんだこの穴。小学生一人に図体でかいのが何人もで何やってんだか。調子こいてんじゃねえぞ。あんたひどい言葉遣いだね。制服見てわかんない。私年上だよ。目上に対する礼儀もないわね。だから何ですか、出頭のお姉
たヒロリンっすか。威勢いいっすね。カツアゲなんて真似ダサいからマジでやめな。そういうことして生きがってるとこの辺島にしてる怖い人たちに目つけられるよ。血まみれ天女の人結構いるっすよ。あんま調子こいてんといじめられちゃうんじゃないっすか。お姉さん、俺たちと仲良くなりましょうよ。ねえねえ、お姉さんのおごりでカラオケ行きましょうよ。お姉さんさ結構可愛いじゃん。彼氏とかいんの？本当にもなってリボンつけちゃうとか超てなってんじゃん。男推しアピールしちゃってんの？ん？お姉さんうつむいちゃってどうしたの？怖くて失禁しちゃった。人がおとなしくしてりゃ調子こいてんじゃねえぞクソガキめら。祭るぞこれ、てめえら血祭りにされてやけこら。なんだこのアマ、わけわかんねえ。ん？誰がアマだ。内容にどういう口聞いてんだ。祭られてやけこら。兄貴助けてくれよ。おいおい何やってんだよダッセーな。このツツコの女がよ調子乗ってんだよ。うちの弟が世話になってんじゃねえか。お前クラスどこだ。まつるぞこれ。うちの姉貴はよ、血まみれ天女の親衛隊なんだぜ。ぶち切れるとマジやべえんだぜ。土下座しろや。そしてちびりながらカラオケ代をおごりやがれ。マツコさん。誰だおめえ。ジョース。そんな可愛い格好してるからわかりませんした。んだこら、似合ってねえか。まつるぞこら。とんでもないっすね。超可愛いです。超似合ってますの。似合ってます。さっき私のリボン超狙ってるとか言ったガキ誰だこら。血祭りにされてやがこら。
初代特攻隊長のバキコさんだよ。バキコ、血まつりバキコ、あの女がマジで。お前ら何やんちゃしたのか知らないけど、血の雨も降らずに堪忍してもらえたの、マジで感謝した方がいいぞ。でも捨てられないよね。どんな黒歴史であったとしたって、私の青春のメモリーメモリーだもん。ってこんな私が女子力あるわけない。
私の女子力最低。何？心がついた時にはもうやってた気がするな。それって小学校より前からってこと？うん、もちろん年相応な内容だったけれどね。なるほどね。スズの強さは一朝一夕じゃないわけだね。何かあったの？スズムの言ってたさ、普通の子ってやつ。ん？ほら、スズムが結婚したいと思う女の子のこと。違う、普通に至らない子が告白してきたらどうする？普通に至らない子ってどういう意味？つまり、ごめんね、今の質問なし、フォーゲットフォーゲットで。キコちゃんは異性と付き合ったことってある？え？ないよ、全然ない、一度もない。僕もないよ、だから経験も修行もゼロなんだ。人を愛して結ばれて、そして幸せになるのにも技量がいるんじゃないかなって思うことがあるんだ。人を愛する技量って、変な言い方。友達同士だってさ、気遣いってあるよね。だからいつまでも仲良くいられる、親しい仲だからってそれにあぐらをかいてたら喧嘩にもなるし、友情だって終わることもある。Thank you.
だから僕たちはたくさんの友達と交流してそれを学んできたんじゃないかな。それと恋人同士も同じだっていうわけ？うん。だから僕はもし女の子に告白を受けたら付き合ってみたいなって思う。そうすることでお互い恋の育み方が学べると思うし、人間も深まると思うんだ。ひょっとしたら相性が合わなくて別れてしまうこともあるかもしれないけど、二人はとても大切な経験を得て次に繋いでいけると思うよ。鈴木の恋愛感ってすごいね。そうかな。キコちゃんが言うならそうかもしれないね。
大丈夫？しっかり。すずむ。すずむ。すずむ。大丈夫だよ。もう何も怖くないよ。怖いのは僕が追い払ったから。ありがとう、スズム。ありがとう。嫌な夢だったみたいだね。私、夢見の悪い方みたいで、ぼんやりしてる時とかによく気持ち悪い夢を見たりするの。最近はそれほどでもなかったんだけど、久しぶりに特盛り級のを見た気がする。どんな夢を見てたの？てて楽しいものじゃないならそれが一番じゃないかな。そうだね。どうしたの？スズム、なんで私の部屋にいるの？うん、僕も寝てたんだけど、キコちゃんの部屋から叫び声が聞こえて。うちのアパート、壁が薄いしね。ノックしたんだけど気づいてくれなくて、おじさんたちの部屋もノックしたんだけどこっちもダメで、ひょっとしたら窓の鍵が開いてるかなって思って。
おかげでキコちゃんを起こしてあげることができたんだ。さすがに僕も寝巻きじゃ失礼だと思ったんで、ちゃんと着替えてきたんだ。見た。何を？見たよね。すごいね。すげー！どうして入った？どうして私の部屋に入った？泥棒に押し入られたのかと思ったし、病気や怪我かもしれなかったし。でも女の子の部屋だよ。乙女の聖域だよ。秘密の花園だよ。なんか、ごめん。責任取って。え？責任取ってよ。私をスズムのお嫁さんにして。理由なんか関係ねえんだよ。私の乙女の踏み込んだんだから。私の乙女、土足で踏みにじって、ごめんねで済まされるわけねえだろ。靴は履いてないよ。そういうコケはいいんだよ。こら、まつるぞ、こら。いたたたた、痛いよキコちゃん。私の心の痛みはそんなもんじゃねえ。謝れ、謝罪しろ。私をスズメのお嫁さんにしろ。落ち着いてよキコちゃん。苦しい。てめえを思って眠れない夜を過ごした私の苦しみより大したことはねえ。どういうこと？私がてめえを好きだからに決まってんだろうが、こら！キコちゃん、こんなだった私だけど、可愛いお嫁さんになりたいの。私、スズムのお嫁さんになりたいの。スズムの望むような女の子にはまだ程遠いけど、悪いところは直すし、スズムが気に入るようにいっぱい頑張るから。それは僕も同じだよ。今の僕じゃ、仮にキコちゃんと結婚したとしても幸せにできる自信なんてないよ。だからだから二人で一緒に勉強していこう。それってどういう意味？さすがにキコちゃんを僕のお嫁さんにするなんて約束はまだできないよ。だって
僕はまだ未熟だから、キコちゃんを幸せにできる自信がない。でもそれはキコちゃんも同じでしょ。だったら二人が互いを幸せにできるかどうか試して、そして学び合わなきゃ。その上で二人が結婚に値するという結論に至ったなら、それでいいんじゃないかな。よくわかんない。バカだから。スズムが何を言ってるのかわかんない。ごめんね。僕も実は何を言ってるのかちょっとわかんなくなってる。僕はきっとキコちゃんが期待するほどの立派な男じゃない。だから悪いところがあったら直すし、いいところがあったら伸ばしたい。それを確かめ合い、直し合い、その上でまだ僕がキコちゃんのお婿さんにふさわしいと思ってくれたなら、その時お互いを運命に委ねよう。なわけないよ。ほら、手のひらはびっしょりだよ。すずも緊張してるんだ。僕の悩みなんだよ。緊張したり焦ったりしてても誰も信じてくれないんだ。女の子とお付き合いなんかしたことがないから、どうすればいいかわからないけど。ご安心メサレイ、私もだよ。なんだろう、その、うん、頑張ろう。えい、えい、おう。
じゃあお夕食は期待してるわね。先生はちょっと野球部の休館対応に行ってくるわ。そろそろお夕飯の支度だね。お互い恨みっこなしだよ。はい、すすはら先輩、あつた先輩、ご敬中願います。女子は家庭科室を使いますので、先輩方は申し訳ありませんが、宿直室で炊飯器の準備をお願いします。オイラたちが料理をするところは見ちゃダメなのだ。誰が作ったかがわからない状態で、先輩に一番おいしいと思ったおかずを選んでもらいます。私も頑張る頑張る。じゃあ俺と笹原は宿直室で飯を炊こうぜ。腕が鳴るぜ。炊飯器でご飯を炊くのに腕が鳴るもないもんだけどね。じゃあ夏くん、僕たちもできる限り頑張ろう。ノー。しておきます。オイラたちは青春真っただ中、一人の男子をめぐって大バトルなのだ。勝者はすすはら先輩と今夜屋上で二人きりのデート、敗者はそのお膳立てに協力していただきます。よろしいですね。の望むところだ。私たち三人でそれぞれ一品ずつを作り、すすはら先輩にどれが一番美味しかったかを決めてもらいます。どれも同じくらい美味しいって言ったら、その時は副審判のナッチーの出番さ。あつた先輩はそういうとこはきっちり白黒つけてくださるでしょうからね。確かにあつたくんならそうだね。春宮先輩が負けた時にはすすはら先輩のことは以後すずむと呼ぶのは禁止ですからね。私が勝った時は二人は進むと二人きりで会うの今後禁止ね。だってリリアちゃんは芸能人としての指導を受けたいんでしょ。二人きりじゃなくても問題ないよね。まあそうですね。美濃部先輩もね、部活で会う以外は進むと会うの禁止。ひこちぃさ、先週と随分態度変わったね。え、そうかな。そういえばそうですね。先週はどちらかというと日和見な感じだったのに、今日はやる気満々で笹原先輩を勝ち取ってやるっていう闘志を感じます。わかっちゃったぞ。オイラたちにスズムを取られるかもって思ったら、短すぎて気づかなかったスズムへの思いに気づいちゃったんだな。ぎっくりなるほど。でもそういう潔さ敬服しますよ。そうでなくては。豚のひき肉か、ハンバーグかな。決めつけは早計です。餃子かもしれないし麻婆豆腐もありえますね。そぼろを作れば応用も効きますし。リリアちゃんは牛肉？豚肉です。この大きさで牛肉だったら予算オーバーしちゃいますよ。おやおや、豚肉かぶりだね。オイラはお魚なのだ。美濃部先輩すごい。お魚おろせるんですか？おろせるわけ
けないし、そんなんスーパーの鮮魚コーナーで頼むだけだよ。おや、柵にしたんですか。お刺身を切るのって結構腕がいりますよ。そこは計算づくなのだ。私もトエちゃんももうお腹がグーグーよ。黒髪さんも来てくれたんだ。6時間遅刻した。まあ祝い元神社からここまでは飛行機でもそのくらいかかるしね。万一アツタ先輩でも判定ができなかった場合は、先生と黒髪先輩にも判定してもらいましょう。料理対決なんですって。乙女のプライドがぶつかり合っちゃうわね。それで最終的な判断は男子が決めるのね。男子に認められない女子力なんて意味ないしね。誰がスズムのハートをわしづかみにしちゃうか勝負なんです。男子が来る前にさらっと先生に好評をいただきたいです。乙女の定番の手作りハンバーグね。かわいらしい。スペードが書いてある。あ、それは逆、ハートです。定番中の定番ね。私の時代の男の子だったら一からかしら。今時ハートの絵描きなんて珍しくもないけどね。このハートがどこまで通用するかが勝負を決めそうね。男子は見え見えでもそういうの弱いですからね。スペード黒いし、酒も合いそう。マグロのお刺身と山芋のとろろに刻み海苔にオクラをスライスしたものね。飲み屋のお料理みたい。なんとでも言ってもらいましょう。この料理はまだ未完成というわけですね。さすがはリリアン。男の子はね、どんぶり飯が大好きなのさ。つまりこれはお刺身ではなく、なるほど、どんぶりご飯にのせて鉄火丼になるのね。簡単に作れて美味しくて男子大好き。これが身延県の料理の真髄さ。
刺身の不揃いな感じが実にあざとくて憎いわね。なるほど、手作り感を出すためにわざと策をですか。これは男子はイチコロかもですね。リアちゃんのもすごいね。私は甘く味付けしたカツトジです。そしてそれを熱々ご飯の上にどっさり乗せると、はい、カツ丼の出来上がりです。お肉大好き、丼ご飯大好き、そんなお腹を空かせた男子高校生が大喜びするメニューです。やるね、リリアも丼作戦に来たか。まあ勝とうと策を練れば当然の結果ですけれどね。これは甲乙がつけがたい勝負になるわ。魚と肉の好みの勝負になるわね。グレートなのが到着したぜ。はあ、すっごいいい匂いだね。さあ、配膳だぜ。俺とスサラのグレートさにひれ伏しやがれ。みんなに驚いてもらえるといいな。ご飯炊くだけで大げさだね。炊飯器で美味しくご飯を炊くのもお味噌汁も男子の担当だったかしら。そっちも楽しみね。スズムがお味噌汁を作ったの？僕と夏くんの合作だよ。お互い頑張ったんだ。それにしてもススハ、さすがはグレイトな男。正直なところ、料理の腕で俺にかなう男がいるとは思わなかったぜ。ただの白いご飯とお味噌汁で随分と熱血だね。あ？誰がただのご飯だって？ただご飯とお味噌汁を作るだけじゃつまらないと思って。なになに？素敵な配膳台車が入ってきたわよ。俺とスサハラのグレートブラザーズプレゼンツ、くらってくたばれグレートディナーショータイム。新料の匂いは…じゃーん、具沢山、そして刺激的、名付けてメンズドリーム誘惑のカレーピラフだ。合わせてインド風の野菜スープも作ってみたんだ。ほら、こっちも具沢山なんだよ。はあ、これは驚いた。ススハラ君はなんだか料理ができそうなオーラがあったところ。あつたお兄ちゃんって料理できたんだね。そういえば自宅お惣菜屋だったっけ。
熱々お惣菜のあつた惣菜店の跡取り息子、あつた夏也、ここに見参。俺はただ惣菜店を継ぐだけのつもりはないぜ。揚げる、焼く、蒸すの全てを極めるのさ。すごいよね。将来の夢は創作料理のレストランなんだって。いやいや、すすはらもグレートだったぜ。料理のいろはを知り楽しもうというその心、グレートだったぜ。お料理とか好きなんだ。夏くんの手伝いができてよかったよ。私たちの勝負は何だったんだろう。オイラ、お腹ペコペコでバクらしくなってきたよ。あつたお兄ちゃんってすごいね。あ、リリー転んじゃった。が普通に白いご飯を炊いてくるのを期待してたんだね。ううん、いいのいいの。だってハンバーグの私はラッキーだったし。ハンバーグとピラフは相性最強だよな。だがケチャップはもっとかけてた方が豪快だぜ。可愛いね。こういうのって真心がこもってるって感じがする。ありがとう、スズム。うん、本当に美味しいわ。美味しくて満腹、太っちゃう。マシュマロ系美魔女爆誕。どれも美味しい。カツトジの上にとろろかけてマグロと一緒に食べるの？おいしい白いご飯で食べたかった。あ、またリリーのフォーク滑っちゃった。グーレイト。
何？ここでさ、みんなに発表しようと思う。発表って？僕とキコちゃんが付き合うことになったって。分かってるじゃん。わざわざ言うことかな。言うことなの？じゃないと、スズムがまだフリーだと思って言い寄ってくることが現れるかもしれないでしょ。そんな子いないと思うけどな。お願い、スズム、こういうことははっきりさせたいの。みんなの前で堂々と発表できて初めて認められると思うの。まあ、キコちゃんがいいならいいと思うよ。おい、スズハラのターンだぜ。私、春宮椿子と鈴原すずむは、あんたたち、いつからそういうことになってたの？先週、私から告って。それって、料理勝負しようって決めた、先週の日曜日のことですか？うん。なんか、フェアじゃないな。そうですよね。ハルミヤ先輩、フェアじゃないです。私たち公平に対決しようって決めましたよね。なのにハルミヤ先輩、あっさり抜け駆けしたってわけなんですよね。感じ悪いよ。私たちの気持ち分かってたでしょ。あの日私たち素直に言ったもん。言ったって？だって美濃部先輩は茶化したような言い方だったし、リリアちゃんだって恋愛じゃなくて親愛だって言ってたじゃん。そうですか。そういう態度ですか。すっとぼけたふりしてなかなかやってくれますね。オイラも見誤ったよ。そういう子だとは思わなかった。やめようよ。どうしたのみんな。マジになりすぎだぜ。青春の1ページじゃねえかよ。確かにフェアじゃないって言い方はあるかも。でもさ、別に告っちゃいけないなんてルール決めなかったでしょ。なら恋愛なんて早い者勝ちじゃん。それを何かさもルールがありましたみたいにぐちぐち言われるのも腹立つんだけど。キコちゃん、あんたたちだって
つづむのことが好きだったらさっさと告白すればよかったじゃない。それをしないで勝手なルール作って押し付けて、そんでフェアじゃないって、こっちからすると何を勝手に熱吹いてんのって感じ。ヒコちゃん、の言う通りだね。いいですよ、そういう態度ならこっちも考えを改めますから。何よ。スズムンはキコチンに告白されたからそれを OK しただけの話で、だからって別にさらに誰かがスズムンに告白しちゃいけないルールはないわけだよね。早い者勝ちのノールールですものね。アルミア先輩の話だとそうなります。やめてよみんな。この話はもうやめよう。せっかくの楽しかった時間を失ってまでする話じゃないよ。そうだね、スズムンの前でする話じゃないですね。私たちだけの話なんですから、せいぜい今は優位に立ったとおごっててくださいね、ハルミア先輩。いいよ、買ってやろうじゃん、その喧嘩。人の恋路にチャラチャラ口を出し腐りやがって。上等だよ、こら。やめなよ、キコちゃん。僕は罵り合うみんななんて見たくないよ。僕が理由で、さっきまでの楽しかった時間が壊れてしまうなら、僕は帰るよ。シャチホコ部もやめる。みんなも、もうやめて。それ以上やったら僕はみんなを幻滅してしまう。おかしいぜお前ら、何なんだよ急に。まるで何かに取り憑かれたみたいによ、急に何だってんだよ。大丈夫？
この男と共になってはならない。鈴原に近づきすぎれば不幸が訪れる。ちょっと彼女を家まで送ってくるわ。ドイちゃん、大丈夫？私がわかる？女って怖えな。それでもさっきのはちょっとおかしいよ。月の光って人の心を惑わすって言うしな。今夜は月がでけえ、惑わされたんだろうよ。きっと女子どもも今頃みんなで自己嫌悪大会だろうぜ。だがよ、それも含めてグレートな青春の1ページなのさ。ありがとう、夏くん。ちょっぴりだけ心が楽になったよ。寝ちまおうぜ、何も考えずに。明日も早いしな。寝つける自信がないよ。睡魔が来るまでオールナイトデュエルでも俺は全然グレートだぜ。じゃあちょっとだけやろっか。おう。リリアちゃん、みんなありがとう。リリーはこんなに大勢に愛されて幸せ者なの。
おてては、みんな、クリンクリン。マジカルリ
言ってるのか分かんないよ。まだ腕もない。汚れ、大人の女になる前に無垢な。ふざけた小娘だね。やってくれるよ。みのべ先輩。ううん、ここではエリスって呼んで。僕はいつからここに。賑やかだな。今のは？スズムンには関係ない。関係ないの。無関係。つまんないよね、私たちの日常って。学校も家族も日常は何もかも本当につまんないよね。でもここは違うんだよ。ここには夢もあるし、冒険もある。ここでは私はお姫様だし、スズムンは王子様なんだよ。そして毎日が何かの記念日で、毎日新しい出会いがあり、毎日新しい冒険がある。こんな楽しい世界をオイラとスズムンで二人占めできるんだよ。スズム？あの戸棚の中の缶には何が入ってるのかな。何も。中身見せてもらうね。スズム！
いいじゃん。そんなのの中身なんて、どうだって。それよりさ、もう一度、外を見てみようよ。スズムン、男の子だから。こういうの、好きだと思うな。ベケン王国第一王女エリスがお相手してやる。さあ冒険の始まりだ。もうさっきから
たら何なんだよ。わけが、わからない。これは誰か中にいるのかい？キコちゃん、この中にいるのかい？出して、ここから出して。出して、出して。今、助けるから。無理だ。誰にも救えない。降り積もりし年月の重み、貴様ごときに払える道理はなし。黒髪さん、この中に人が閉じ込められているんだ。救いたいか？助けなきゃ。ならば無駄を知るまで存分に試せ。無駄なあがきと理解しろ。この呪いと業はお前ごときに何とかできるものではない。そうかな。僕はそうは思わないな。ふう。だって君は僕を見ている。どうにもならないものならば僕をそうして見ていたりなんかしない。黒髪さんはひょっとしたら僕にはどうにかできるかもしれないってわずかの期待を持っているんだ。キコ
トちゃん。無力さを呪いながら、されお前ごときに変えられる運命などない。このままでは、ピコちゃんは死ぬのか。死によっても解放されぬ、とわの呪いに身を染める。なら、差し違えたって、なんとかしなきゃ。何の真似だ。その小さな拳で鐘が割れるとでも。僕にできる最大限がこれなんだ。何の意味があってずっと修行を重ねてきたのか、僕は今日までわからなかったけれど、誰かを救うためにこの拳を捧げられるなら本望だ。アジャ賢章、邪悪を打ち破りて正しきを示すすす原流神前武術、スズハラ進む。いざ。お前、それは。注ぎ込んで。
もう仕方ないわね。大方明け方まで起きておしゃべりしてたんでしょ。もう寝不足、美容の大敵、相対的に先生の魅力がアップってなっちゃうわよ。キコちゃんは夢を見なかった。もしもし、あ、母さん、父さんはいるかな。神前武術は神に奉納する神聖なものだ。お前の見たものが夢ではなく邪悪な何かによるものなのだとしたら打ち払える道理はあるまいだ。神前武術の稽古を重ねることは日々精進し日々神に奉納していることに等しい。それを繰り返すお前の体には自然と覇者の力が宿っているかもしれない。僕はどうすればキコちゃんを救えるのかな。心の平静を保ち稽古を重ねるのだ。さすれば身は清められ、彼女を蝕む邪悪も退散せずにはいられぬであろう。キコちゃん、具合はどう？
キコちゃん。気持ちの悪い白昼夢にずっとうなされてたの。そうだったんだ。今思えばあの日もスズムに助けられた気がする。スズムが白い綺麗な光の中からやってきて私を助けてくれた気がするの。そういえばスズムが来てからかな、気持ち悪い夢とかをほとんど見なくなったのは。今こうして手を当ててもらってて私確信するんだ。スズムにはきっと不思議な力があるんだね。キコちゃんを悩ませる気持ち悪い夢の正体はわからないけれど、僕が修行している神前武術は神様に捧げる神聖な力が宿るものなんだって。その修行のおかげで僕には幾ばくかの覇者の力が宿っているのかもしれないって父さんが。やっぱりスズムはすごいね。嬉しいな。
よ、体は大丈夫なのかよ。僕はね。でも、キコちゃんはまだ。食中毒ってわけでもねえだろうな。一体何だってんだ。社長コブの他の人は大丈夫なのかな。メールしてみっか。みのべさんと布川さんもお休みだそうです。あつたくんとすすはらくんの体調はどうですか。俺はへっちゃらだぜ。僕ももう今は大丈夫って送ってくれる。うん。夏くんはメール打つのいつ見ても早いな。数々のデュエルで鍛えた指さばきの賜物よ。僕はあの日の昼にはもう大丈夫でした。でもキコちゃんは。悪い夢にうなされているような感じ。はい、僕もあの夜何かとても気持ちの悪い夢にうなされた気がします。キコちゃんも悪夢にうなされていたと言ってた。きっとミノベ先輩もリリアちゃんも。症状は悪い夢を見なさい。苦しんで。これは病気か何かですか。こんなことを言うとおかしいと思われるかもしれないんですけど。何？僕にはひょっとしたら悪夢を和らげる力があるのかも。どうしてそう思ったの。ああ、僕が修行している神前武術は覇者の力を宿すと父が。神前武術って。あの時のキコちゃんにお世辞を言える余裕なんてなかったと思います。彼女は心から僕の力で悪夢が晴らされたと信じてた。彼女のお世辞でもなく僕のうぬぼれでもないならば僕には何かそういう力が宿っているように思います。どうしてすすはらくんをシャチホコブに招いたか知ってる。いえ。私もなの。私もハルミヤさんたちと同じく悪い白昼夢を見やすい体質なの。成人してからだいぶマシになったけれどね。それでもたまに見るの。あの日もね、久しぶりに随分と気持ちの悪い白昼夢にやられていた。その時よ、白い暖かな光に満たされて悪夢から目覚めさせられたの。まさか。その時保健室に入ってきたのがあなたとアツタ君よ。あんな経験は初めてだった。人にで悪夢を晴らす力があるなんてね。だから私はその力を確かめたくてあなたたち二人をシャチホコブに誘ったのよ。最初はアツタ君にその力があるかと思ったの。彼の暑苦しいまでの賑やかさ、そういうものには悪いものを払う力が少しはあるから。でもそれだけのことで悪夢を払えるわけではない。すすはらくんの神前武術の話を聞いて確信したわ。あなたには悪夢を払う力があるのよ。
僕はどうすればいいんでしょう。私とあなたの仮説を確かめるには試す他はないのね。試すって。行くわよ、みんなの家に。あなたがお見舞いすることでみんなの症状を軽くできるかもしれない。もしできたなら。できたなら。すごい朗報、シャチホコブ、ソーハッピー。先生。何？シャチホコブって何なんですか？社会奉仕の部活という建前ですが、さっきの先生の感じだと何か違う気がします。先生もキコちゃんも悪夢を見やすい体質だと言っていました。ひょっとしたらミノベ先輩もリリアちゃんもそうなんじゃないですか？今は話せないんですか？私の頭がおかしいんじゃないかって思われたら嫌だもん。あ、先生、あれは本当に悪夢なんですか？悪夢としか知覚できないと言うべきでしょうね。つまり悪夢ではない何か。私は少なくともそう思っているわ。でも悪夢と思っていた方が多少は気が楽よ。教えてください。一体何なんですか？神前武術という神聖な儀式で和らげることができると理解している鈴原君ならもう想像がついてるんじゃない？今ここでしている話は先生と鈴原君だけの秘密よ。こんな話を大真面目にしてるなんて教頭先生に知られたら大変なんだから。お昼には起きてくれたんだけど今はどうかしら。シャワー浴びてもうちょっと可愛い服に着替えたのにな。具合はどう？寝てた？寝たところで気持ちの悪い夢を見るだけだから無理やり起きてた。最近ので今回のが一番辛いかも。ここまでひどいの初めて。それで今度はスズムンがお見舞い？キコちゃんの時はこうやって手を。な、何？ちょっとおとなしくしててね。
どう？何？不思議。スズムの手が触れると気持ち悪いのがさっと逃げていく。やっぱり聞いたんだ。すごいわ。やっぱりススハラ君には不思議な力が宿ってるんだわ。どういうこと？詳しくはわからないけれど、彼には悪夢を払う力があるのよ。感じますか？白い光のようなもの。感じる。それに身を委ねて体を楽にしていてください。触れている間は具合がいいようですが、離れるとそれも薄れるみたいです。そう。でも春宮さんの今日の具合は昨日よりはずっといいんでしょ？はい、あれでも昨日よりはまだ。素晴らしいわ。これは本当に素晴らしいことよ。Thank you.
いそうに。ずっとずっと辛い夢を見続けていたんだね。はい、私って昔から夢見が悪いたちみたいで。ここ最近は治ったかななんて思ってたんですけど、これは今までで一番ひどいみたいで。もう大丈夫だよ。僕にはそれを和らげる力があるから。普段の稽古の賜物としか言えないよ。シャチホコ部を解散して、これからは裾原くんの指導で神前武術部を始めようかしらね。ありがとう先輩、来てくれて本当に嬉しいです。これからも私が悪い最後は黒髪さんですね。そう、彼女が一番ひどいの。彼女にもあなたの力が通じるなら、これはすごいことだわ。そういえば、鈴原くんって珍しい名字よね。そうですね、あまり他では聞いたことがないです。親戚の関係って言ってたわよね。ひょっとして鈴田か、その周辺にご先祖様が住んでいたということは。どうでしょう、親に聞いてみないとわからないです。この町の名の鈴田、大昔は鈴の田んぼと書いて鈴田と呼んだらしいの。そしてあなたの名字が鈴を払うと書いて。何の話か分かりません。私もよ。あなたは一体何者なのかしらね。先生、興味が湧いてきたわ。Thank you.
にちは、すすだ高校の雛形と申します。トエさんに面会したいのですが。人形供養だ。岩井本神社は人形供養の神社としても有名なのよ。黒神さんはいつも日本人形を抱いていますよね。そうね、手放すことができないの。どういうことですか？いたわ、トエちゃん。力があることが分かったの。それ以上近づくな。鈴原の汚れが苦しい。あ、汚れてなんかないわよ。むしろ清らかなくらい。彼は神前武術の稽古をしてるんですって。それがきっと彼に悪いものを払う力を与えてるのよ。神前？論より証拠よ。きっと効果があるわ。今よりずっと楽になるはず。だから騙されたと思って彼の手に触れてみて。できない。黒神さん、僕にはその辛さを和らげる力があるかもしれないんだ。ヨルナ、サレ、お前の姿が見えなくなるところへ、サレ。辛いのはわかるけど落ち着いて。彼には本当に不思議な力が。何度も言わせるな。スズハラの汚れが、鈴が強すぎる。早く
ぎ込んで。何を。すすはらの真っ黒なすすり、私の中に全部注ぎ込んで。落ち着いて黒髪さん、僕には助けられるかもしれない。黒髪さん、君を救いたい。僕はどうすればいいんだ。遅い。お前は遅い。何が遅いんだい。遅い。自分を責めないで。私のせいよ。あなたの力ならどうにかなるかもしれないと勝手に思い込んで彼女を苦しませてしまった。彼女に駆け寄ろうとしたからです。僕のせいです。あの時あなたが駆け寄って彼女に触れてくれたらきっと救われるんじゃないかって期待したが、でも結果は私が想像していたようなものではなかった。私の浅はかさがトエちゃんもあなたも傷つけてしまった。今日のことは忘れてね。本当にごめんなさい。汚れているんでしょうか。もう気にしちゃダメよ。でもキコちゃんたちを救うことはできたんです。なのにどうして黒髪さんだけ救うことができないんだ。トエちゃんは本家だからね。他の子たちとはススの濃さも事情も違うんでしょうね。スス、
彼女も言ってました。僕も真っ黒なすすって何ですか。すすって言葉通りの意味ではないですよね。すすだはかつてすすの田んぼと書いた。何なんですかすすって。今日一日協力したんです。もう教えてくれてもいいですよね。長い話になるわ。日を改めましょう。次の日曜はどう？電話するわ。切れば不幸が訪れる。雛形先生と一緒に他の子たちのところへお見舞いに。ちょっと嫉妬しちゃうかな。私だけへのお見舞いだったらよかったのに。でもみんな少しは辛いのが和らいだように見えたよ。スズムには悪いのを追い払っちゃう素敵な力があるからね。家に電話してたんだよ。いろいろ聞きたいことがあって。そうなんだ。本当に？え？嘘なんかつかないよ。だよね。ごめんねごめんね。ギリ他の女の子とずっと電話してるのかと思って。女の嫉妬って見苦しい見苦しいよね。反省。なんで嫉妬なんかするの？だって私とスズムって付き合ってるわけでしょ。深夜のプライベートな時間に電話とかできるってのは彼女の特権だと思うし。そうだね。他の女の子と長話をしてたらなんだか面白くないよね。でもね、
その一方でプライベートな時間を自分だけが侵食してもいいっていうのもおごりだと思うわけ。スズムが誰と電話したってどう過ごしたって自由な時間のはずなのに、それを自分だけが独占したいってひどいなって思って。恋人同士ってそういうのもあるよね。でも僕はなんだかそういうのはおかしいなって思うんだ。だってお互いより楽しい人生を作るために一緒になったんでしょ。だよね。なのに一緒になった後の方が気苦労が多いんじゃおかしいよね。詰まるところ私が鈴間を信頼していない証拠なわけだし、もっと大人になって素敵な彼女になる。リリアちゃんから電話みたい。なんだろうね。後でメールで聞いてみるよ。しなくていいよ。え？どうせ大した用事じゃないよ。こんな遅い時間にかけてくるなんて失礼しちゃうよね。大方スズムがお見舞いに来てくれたんで浮かれてるんだよ。自分だけのとこに来てくれたとでも思ってんのかな。おめでたい女だね。あの子芸能人ってだけあって私たちと生きてる世界が違うから、あの子が何を言ってもあまり真に受けない方がいいと思うよ。そもそもアイドルなんて気のありそうなふりをして自分に恋愛を錯覚させるプロってことでしょ。スズムのこと珍しいタイプだからからかってみたいだけって陰で言ってたの聞いたもん。男に貢がせることを小学校の時から仕事にしてきたような子だよ。生きてる世界が違いすぎるよ。でもスズムは男の子だからついつい騙されちゃうようなことがあるかもしれない。だから私のいないところであの子と話をしたりメールをしたりしちゃダメ。約束して。僕を信じてほしいな。僕は今キコちゃんとお付き合いをしてるんだよ。誤解を招くようなことをしてキコちゃんを悲しませるようなことは絶対にしないよ。ごめんねスズム。これってスズムが悪いわけじゃないし、だからスズムがそんなに申し訳なさそうにするのはおかしいよ。だってあの子がスズムに興味を持つのはそれだけスズムが魅力的な証拠だもん。このスズムを虫から守るのは彼女の務めだと思う。だからスズムは全然気にしなくていい。私が頑張るから。頑張るってこっちの話スズムは忘れて。
ねえよ。電話出ろよこれ。なんだよ、電源切ってんじゃねえよ、メスガキが。何のこと？
菓子屋人鬼め復讐は夢見てすでに育成層あの子が欲しいあの子じゃわからん相談しましょうそうしましょうお山の鹿さんちょっと来ておくれ鬼がいるから行かれないお釜をかぶってちょっと来ておくれ角があるからかぶれないお布団かぶってちょっと来ておくれすすって真っ黒かぶれないあの子が欲しいあの子じゃわからん相談しましょうそうしましょうつつむが欲しいが欲しい私が欲しい